はいどうも皆さんこんにちは、のしーです。さて今回は村人ゾンビ化装置をご紹介していきたいと思います。こちらにいる村人さんが今回村人ゾンビになってもらう村人さんです。でこの村人さんは、交易所とかもしくは村人増殖施設から連れてきた村人さんということで想定しております。でここのトロッコに乗せている村人さんを、このボタンであちら側に送り込みます。はい、そうするとあそこにピタッと収まって、たまにね、収まらないことがあるんだけど、その場合もここにあるピストンでカバーすることができるようになってます。でここで、レールの方を塞い でこちら側に回ってレバーをオンにするとこのような感じでゾンビが村人さんを攻撃してで村人ゾンビになるというようなものです。はい、それでは早速村人ゾンビ化装置のね作り方をご紹介していきたいと思います。今回、装置に使うアイテムはこんな感じになっています。特に難しい素材はないと思うんですが、名札だけですね、ちょっと釣りで釣ってあげて用意する必要があるかと思います。この名札に関してはあらかじめ腹床を使って名前を付けておきましょう。でこれは何のために必要かというと、ゾンビがね、あそこに収まったゾンビがデスポーンしないようにするためでございます。はい、それではこれらの素材を使って村人ゾンビ化装置の方ですね、作っていきたいと思います。まずは、ゾンビが必要になるのでゾンビの用意をしたいと思います。夜になってからですね、こんな感じにレールの上にトロッコを置いてゾンビを誘導してトロッコの上に乗せましょう。うまく誘導するとトロッコの上にゾンビさん乗ってくれます。それで、捕獲の方は完了です。で捕獲したらこんな感じに、ゾンビさんの周りね、ブロックで覆っておきましょう。はい、朝になりましたが、ゾンビさんの天井に、不透過ブロックがあればこのように燃えることはありません。でトロッコの下のレールは、こんな感じで破壊しておきましょう。はい、レールの上に乗ったままだとトロッコが動く可能性があるので、この状態で、ゾンビさんを用意しておきます。で続きまして、この前にですねレールを置いてで両隣に加速レールを置きます。で滑らかに石をここに置いてで加速レールの手前を2マス掘ります。でこちら側も2マス掘ります。でそこに、レバーをこんな感じで設置しておきましょう。で ここは常にオンの状態でも大丈夫です。でこの時点ですでに名前を付けておきましょう。ゾンビの方にね、名札を持ってゾンビさんに物を設置するボタンを押すと名前が付きます。はい、こんな感じでゾンビと名前付きました。続きまして粘着ピストンを設置していきます。でピストンを設置する箇所はこことここです。加速レールがここに来てで加速レールより先はですね、通常のレールを引いていきます。でその先は一応、想定しているのは村人の増殖施設だったり交易所という感じになってます。で続きまして、粘着ピストンの前に、ブロックを設置してで、粘着ピストンの上にブロックでここに、レバーを置いてでレッドストーントーチをここに設置します。でレッドストーントーチの上にブロックを置いてここから、こんな感じでブロックを、伸ばしていきます。でここを置いてここを置いてこんな感じに階段状にします。でこの上をレッドストーンダストで伸ばしておきます。はい、でこちら側から伸ばしてあげてでこれで、レールを塞いだりレールを、通常の状態に戻したりということをできるようにしておきます。今は通常の状態にしておきます。で続きましてガラスブロックを、ここはちょっと仮ブロック的な感じで置いてここ壊して 1,2,3 個置きます。で続きましてこの上ですね、この真上に発射装置を置きたいので、仮ブロックをこんな感じで置いてで仮ブロックに向けて発射装置をこんな感じでつけましょう。はい、でこの仮ブロックは壊しちゃって OK です。でこちら側から、ボタンを設置してで発射装置の中に、スプラッシュ弱体化ポーションを入れておきましょう。村人ゾンビさんは発射装置の下で、治療することになるんですが、そのままね、村人ゾンビのまま別の場所に送りたいときはこういった天井をつけておいた方がいいかと思います。短い距離だったら全然いいんだけど、ちょっと長い距離だと、太陽の光でね、死んでしまうことがあるので。はい、これで装置の方は完成でございます。では実際に動作確認していきたいと思うんですが、その前に一番左側のレバーはオフになっていることを確認しましょう。それから村人さんを
こちらの方にね送る前に、必ずね、ゲームの設定はハードモードにしておきましょう。ハードモードにしておくと 100%、村人さんは、村人ゾンビになります。ノーマルだと村人さんは 50% の確率で、村人ゾンビになります。でイージーだと村人ゾンビになる確率 0% という情報なので、村人を送る直前でいいと思うんですが、そのタイミングで、難易度をハードにして、村人を送るようにした方がいいかなと思います。もちろん、この作業が終わった後は普段の難易度に戻しておくことをお勧めいたします。ハードモードじゃないのに普段ハードでやりだして、でその後も気づかずにハードでやっててめちゃくちゃ敵にやられるってことがあるので、そこだけはちょっと注意が必要です。では最後にちょっと動作確認しておきます。で村人さんをこんな感じでまあ呼んできて、でトロッコに乗せます。でボタンを押すとあちら側に行きます。あ、ちょうど戻ってくるパターン出ましたね。これですね。こんな感じでなかなか奥まで行ってくれない時があります。その場合にはここにあるレバーを操作して通路を塞ぐことができます。はい、まあ、ちょうどタイミングよくねもう村人ゾンビになっちゃったけど、まあ、そのためこういったことが起きるので、ピストンのブロックで道を塞ぐようなことをしているというわけですね。で村人ゾンビになったら、まあ、ここのレバーを上げて、でここの加速レールのねスイッチを切って、で発射装置の中に、スプラッシュの弱体化ポーション入ってますので、このボタンを押しましょう。であとは金リンゴでですね、こんな感じで治療してあげると。ここで治療された村人さんは、まあ、後ろにゾンビがね、結構近くにいるんだけど、この位置にいれば、ゾンビからは攻撃されることはありません。で、村人ゾンビをね、治療した暁には、村人さんとの攻撃価格がめちゃくちゃ安くなるという感じですね。はい。というわけで今回は、村人のゾンビ化装置のご紹介でございました。最後までご視聴ありがとうございます。ではまた次回の動画でお会いしましょう。See you!